中国为了促进对外友好，早年启动濒危物种大熊猫租赁计划，吸引各国争相付费租借，也开放让当地人民观看。中国目前已经租借65只大熊猫，给予19个国家用于科研，重点培育濒危物种。不过近年来，基于熊猫数量逐渐稳定，加上不时传出旅居海外的熊猫瘦弱、病死等消息后，惹来外界质疑声浪不断，甚至有网民呼吁停止熊猫外交。同时，也有民众担心，在外地出生的小熊猫回国后会无法适应新栖息地的问题。基本的にはなるべく若い個体であれば適応力もありますので、そんなに気にしなくてもいいのかなと思っています。中国側にいた時もですね、当然すぐ飼育施設に放すわけでなく、検疫施設というんですかね、室内で少し飼って様子を見てから獣医にならしていくという形をとりますので、そこはですね、若いうちに飼えればそれだけ適応力もありますので心配ないのかなと思っています。中国からお借りした個体に関してはもともと向こうで育ってますので、戻ってもですねすぐ馴染んでくれるかなというふうに思っています。但也有民众认为，一些国家在照顾熊猫方面得心应手，加上培育大熊猫需要大量人力和资金，而本是濒危物种的熊猫是依靠各国科研项目下脱濒，所以应该保留有条件的租借。有者认为，应该视情况留下海外出生的幼崽，或能有利于熊猫的有序繁殖。总括来说，海内外的熊猫保育中心应该加强监管，大熊猫的安全才能得以保障。